本番地のネギ畑です。土が足んないんでペットボトルで底上げをして白ネギを作ってます。ちょっとこれは早いか。これスーパーで買ったネギのちょろっとひげみたいな根っこが残ってるやつを水でちょっとひげを伸ばして、でここに移植したやつです。これ全部ってちょっとめっちゃまたの成長をよろしくお願いいたします。君たちもよろしくお願いいたします。これで焼き鳥のねぎまにします。秋空、空気は爽やかですけど、久しぶりの晴れで暑いのでパラソルも立てました。七輪で焼き鳥しようと思います。この間の半端な炭ですね。杉の葉っぱ。あとはほっとけばつくはずです。よいしょ。メニューは鶏もものねぎまとイノシシのレバー。冷凍庫は経ってたらまだ残ってたんで、これを焼肉のタレで漬け込みました。ねぎまは塩で下味付けてます。そしていつもの青いやつです。放置した炭も24分でここまでいい感じになってます。では焼きましょう。10とは言わんね。ではまあ焼き上がるまでに1本なくなっちゃうとは思いますが、早速今日はですね、久しぶりの青空、気持ちいいですね。もうここら辺は朝夕は涼しいというか、ちょっと寒いぐらいになってます。まあ日中はまあ暑いは暑いですけどね、日陰に入れば爽やかです。この前焼いた炭で早速の炭火焼きということで、何言ってるんですかね。要は飲みたいわけですわ。やっほー。あ
いいですな。食欲の秋ですな。ちょっと日陰が少ないのでなんではありますが、ちょっとここに置かせてもらいます。今日はですね、9月9日なんですよ。窯出ししたのが8月30日なので、ちょっとだいぶ間が空いてるんですが、なかなか撮影しながら食べるっていうのができなかったので、こんなにちょっとまた空いてしまいました。途中ですね、2回炭焼きやってるんですよ。2回とも撮影はしないんですけど、で撮影した炭焼きが、通算13回目の炭焼きで、15.7 キロで、歴代4位ってなってたんですけど、その後14回目の炭焼きが、なんと 10.5 キロまた減ってしまいまして、ただですね、15回目の炭焼きについてはちょっと窯の土の森を増やしたりしてですね、ちょっと工夫してみたら、それが良かったのかどうかわかんないんですけど、21.2 キロ収穫できました。最高記録です。それでもちょっと生焼けがあったんで、今日焼いてるのは16回目なんですけど、もうちょい土の森をまた増やして、ドラム缶窯を包んでる土の森ですねを増やして、で自燃したと思われると窯を9割方閉めたんですけど、あれをちょっとですねタイミングをずらしてもうちょっと巻きくべようかなと今回は思ってます。生焼けがちょっとやっぱり続いてるんでね、焼く時間をちょっと伸ばそうかなと思っております。さっさと焼けてほしいです。あ、へばりついてんな。ししレバー。お、空回りしてる。なんてこった。よいしょ、いい感じですね。ねぎま戻そうか。だいぶいい感じになってきました。ネギ落っことしちゃった1個。あ、いいんじゃないですかね。ネギマはいいんじゃないでしょうか。ちょっとネギマ食べようかと思います。いただきます。おう、熱い。おいしい。ちょっと塩つけすぎたかもしんないけどおいしい。ああ、レバーも熱い。レバーもちょっといただきます。レバーはちょうどいい。焼肉のタレですけどね、美味しい。いいですな。いいですな。ちょっとグラグラするけど。稲もだいぶ金色になってきて、なかなか
いい絵ですね。焼き鳥2回戦もなかなかいい感じになっております。もうちょいだったか。よいしょ。まあこっちは食べれるかな。食べちゃおうかな。今回はちょっと一味をかけて、いただきます。うまい。やっぱりねぎまにしたの正解ですね。断然うまい。うまいね。ちなみにですね、枝豆はまだ実がスカスカ。ぺったんこです。食べれるんでしょうか。トウモロコシはほとんどやられてしまったんですけど、残ってるのもこんなに細い。ナスはありがたいことに飽きるほど実ってくれてます。忘れてました。プチトマト、焼きトマトにして食べようと思ってました。今から食べます。落ちた。落ちた。今取ったプチトマト焼こうと思います。食えますね。一味かけた方が断然美味しかったので、また一味をかけます。レバーもかけてみるか。いただきます。やっほん。いいね、やっぱり焼き鳥ってね。ホットドッグか。カラスのご飯。ダメですね。人間有頂天になると何かしら失敗しますよね。焼きトマトうまい。
そうさまでした。よいしょ。この間の室内干ししたひまわりと一本支えたひまわり、ちょっと種を取ってみようと思います。うわ、全然ダメだ。なんかびしょびしょって感じで、室内干しした方はカリカリなんで、取れるな。しかしちっちゃい種だね。ちっちゃい種、こんな。こっちはちょっとカビ生えてる。見苦しいか。こっちは真ん中辺のは種になってないね。端っこだけ。まあ一応ね、来年まくとき一回水に入れて、浮いちゃうのはみんな捨てて、とりあえずこれをもう一回ネットに入れて干そうと思います。こっちはもう捨てちゃいます。来年また咲いてくれますように。